早い。これでつかんかな。私さっき映っちゃった？うん。映っちゃった？ああ。ここだったら映らない？うん。見てて見てて。うんうん。いいじゃん。うんうん。なんかこれ辛いよ。そう？うん。どうする？食べな？何？食べな？辛いのに？ジュースあるから。ねえねえ、またママ、次は服に虫がついてるよ。よし、取るだ。私についてない？私の顔に虫ついてないよね。うん。ねえねえ、頭服に虫ついてるよ。なんで私の方ばっかりつくの？よし。ママのことが好きなんじゃない？ついてない？ついてない。
ママ服チェックします。服チェック。もうさこの隅まで虫が登ってきてるからね。ママのことがよほど好きなんだね。やめてほしいわ。かわいい。ん？かわいいの来た。コロコロしてる犬？犬。あ、本当だ。来たね。パチパチしてきた。それ何の葉っぱ？それ何の葉っぱ？立派。あ、今虫ついてた。顔、マスクに。もう髪にもついてんぞ。ねえ、なんで私だけこんな虫つくの？うわ、取りづら。取れたね。ついてない？髪チェックもしましょうか。かわいい。髪チェックしてます。服いたー。よし。